こんにちは、隙間のリリーです。目で読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日は、会う、私というハワイ語を手がかりに、ハワイ語の所有の言葉、所有形についてお話ししたいと思います。日本語の場合は、私にのをつけると、私が何かを所有しているという意味合いになりますが、ハワイ語の場合は、会うに、沖縄をつけると、会う。これで、私のという意味になるんですね。気をつけたいのは、ハワイ語の場合は、あう一つではないということなんですけれども、そのあたり具体的に見てみたいと思います。まず先ほどお話ししたあう。このあうに K。この K のところは定冠詞の意味合いがあるんですけれども、K をつけたかう。そして K ではなくて N がついたなう。これは N 所有形と呼ばれるものですけれども、こんな風に同じ私のでも微妙に使い方の違う言葉があります。いずれもあうを含むというところでは同じなんですけれども、使い方が違うんですね。具体的に見てみたいと思います。まずあうはこんな風に使われます。プケあう。プケはブックのハワイ語読みで本のことですね。私の本という意味ですけれども、あうには K が含まれていない、定冠詞が含まれていないので、こんな風にプケを後ろから小食する、この後ろの位置に置かれるのがあうです。プケについている定冠詞はこの前にありますけれども、このあうに K が含まれているかうは定冠詞が含まれているのでプケの前に来るんですね。K を含まないあうは後ろから、定冠詞を含むかうは前からプケを限定する。同じ意味ですけれども使い方が微妙に違います。そして N で始まる N 所有形なは強い意味合いがあります。私のものだと。そして文脈によっては私にくださいという意味にもなったりする言葉で、例えばこんな風に使われます。なうかプケ。私のものだ。本はと。私にくださいと。そんな意味合いのフレーズを作ることができます。最後にこのあうと同じ形をしているんですけれども所有の言葉ではないあうについて見てみたいと思います。アロハオエイアウ。先ほど私のという意味合いで使われていたあうと同じ形をしているんですけれども、ここは所有の言葉ではないんですね。アロハオエ、あなたは愛している。イアウ、私を。このイは目的語を導いているイ。私のことをあなたは愛していると。このあうは私のというハワイ語と同じ形をしていますけれども、あう、私という意味合いのこのあうが形を変えたものなんですね。いの後ろに来るときに、あう、私はあうと沖縄がつきます。所有の言葉と紛らわしいので、気をつけていただきたいかなと思ってご紹介しました。ちょっとしたことなんですけれども、ハワイ語の細かいルールが分かってくると、メレのハワイ語も読みやすくなるので、少しずつハワイ語の知識をメレを読むためのハワイ語ミニ講座でもお伝えしていきたいなと思ってるんですけれども、Zoom のオンライン講座でお届けしているメレを読むためのハワイ語文法講座では、全12回で
ハワイ語の文法を一通りたどって、実際にミレのハワイ語を読みながら解説しています。すでに終了している講座についても録画受講していただくことも可能です。受講のご案内については私のブログ隙間のリリーのハワイアンソングブックの方でご案内しておりますので、よかったらそちらの方も見ていただけたら嬉しいです。目で読むためのハワイ語ミニ講座終わります。